ミラタキチャンネル。釣れんかったな。今日は何を作るんじゃ？はい、今日の超過こんな感じでしたね。いやまあ致し方ない。これでね、海鮮丼を作ろうと思います。ロースは全部アジフライをさばいて要求する。海鮮丼食べたいと思います。そういうこと言っちゃうわけ。切れることは切れるね。ね、前やったこうやってね、皮取る方法でね、鱗取らなくていいんですね。ゼイゴもきれいに取れると。当たり前だけど、よいしょ。こんなになっちゃいましたね。これ気持ちいいね。ぐちゃぐちゃではないか。なかなか苦しいな、この作業。大きければまだなんとかなる感じですね。ほんと完全な豆味は辛い。さばくのはこのくらいだったらまだなんとか取れます。みんなよいしょ。これだったら身が取れますよ。でもこれやらないとね、気になって美味しく食べられないんでね。やっぱ気になると美味しくないんだよね、こういう骨がね。ちょっとね、見てくれ的には
あんまりよろしくないかもしれないですけどね。やっぱどうしてもね、ちっちゃいからね、身が骨取ってるうちにね、グズグズになっちゃってね。かなりボリュームはたっぷりですね。うん。あとね、これ生姜醤油に溶いて上からかけて食べます。ね、海苔。はい、アジの海鮮丼完成です。はい、それじゃあいただいてみましょう。ね、アジの海鮮丼いいんじゃないですか。どうでしょうね。美味しいといいんだけどな。それじゃあこれね、生姜お醤油で溶いてかけて食べたいと思います。ちょっとね、たらーっと全体に。はい、いただきます。せっかく日本海から苦労して釣ってきたアジ、大きいとこからいただきます。うん、あ、美味しい。うん、うん、あ、いい、やっぱり生姜正解。うん、ごまの風味もいいですね。うん、かけて正解だった。うん、ちょっとね、わさび醤油も持ってきたんで、わさび醤油でも食べます。わさび醤油好きなんでね。ペタペタとつけて、はい、わさび醤油いただきます。あー、効く。あ、でもこれはこれで美味しいな。うん、コーツつけがたいな。でもやっぱ丼で食べるんだったら生姜かな。刺身だったらわさび醤油の方が個人的には好きですね。よし、今日はここらでちょっと気になるお酒。今日はね、プライムリッチ華やかリッチアルコール 7%。 ちょっとね、高めのやつがね今流行ってるみたいですね。節約志向みたいですね。その延長線上でアルコール高い方が酔っ払うから量が少なくて済むっていう話みたいです。まずいただきます。ちょっと中途半端かなっていう気がしますね。フルーティーなビールと普通の発泡酒の中間、ちょうど中間ぐらいの感じの味ですね。どうせ振るんだったらもっとフルーティーにしてほしかったな。でも暑いから何でもうまいや。よし、
味うまいよな。やっぱり味だよな。あー、美味しい。酢飯もちょうどよかった。ちょっとね、サイズが小さいのが残念でしたけど、こうやってね、ちゃんと晩酌が作れたっていうことは良かったですね。はい。それじゃあね、これからガツガツと食べていきたいので、この辺でお別れしようかと思います。それじゃあ今日も最後までご視聴ありがとうございました。